むしろこの見てください。ここで気づいた。はい、見えないか。ここはファインプレー。このファインプレー。ここで気づいた。これファインプレー。全力疾走やめたことがやめたことのファインプレー。これで何人も怪我人見てますから僕ら。そっか。古市さん一番心配なのは怪我。そうなんですよ。怪我なんですよ。だって2試合しか休んでないんですよ。はい。恐ろしい選手ですよ。76試合、96試合連続出場。どうします？チームが良くなることを分かってるから、大谷は毎日プレーしたいと思っている。アイアンマンは今日も出るよ。準備万全だ。と言っていたんですけど、それで昨日ブルージェイズ戦に大谷選手出てるんですよね。あ、でも内容がよく入ってない。入ってこないですね。内容だけだね。2回でした。まあ大丈夫っていう。毎日プレーしたい。大丈夫だということで、まあ出たんですよ。昨日のブルージェイズ戦の大谷選手見ていきましょう。僕はですね、やっぱりトラウトとかレンドンとかね、主力が帰ってくるまでは、なんか一人で頑張るって印象なんですよ。で、今回も躊躇なく、レビン監督の質問に答えたんですよ。躊躇なく。だからそこがちょっとですね、その攻めがいですよね。ただそのトレーナーの意見が読みたいからっていうのを。ただやっぱり、ね、皆さん心配してますけど、今日のご本人、影響は本当ないんじゃないかっていうぐらい動き回っています。つまり元気ですね。映像で渡りました。日本時間の昨日です。2番指名。はい、これ前日に両足の痙攣で交代したことを感じさせないこの全力疾走でツーベース。